2024年4月19日巨人戦。前回9失点を喫した栗選手が先発し、四球が絡んでピンチを背負う場面が多かったんだけど、6回無失点と年頭、追打投手もしっかりと役割を果たすものの、打線の援護なく12回同点で引き分け、チャンスもあったんだけど、あと1本でなかったね。巨人の投手陣も良かったわい。そんな引き分けた一戦にファンは、おいや主人よ、1点でええんだぞ。マジで頼むよ。あと1本寝ていたら定期。栗は悪いながらもしっかり投げてくれたんですけどね。こういう日に援護してあげたかったですね。開幕投手の栗に勝ちがないのはちょっと心配です。投手陣は素晴らしい。各投手がゼロを並べてくれた。打線はこういう日だからこそ泥臭く1点を奪いに行く攻撃をしてほしかったな。最後葉月に託すしかなかったと思うし、アウトになったけどいいチャレンジだったと思う。葉月はまた恐れず挑んでほしい。二俣くんの初ヒットが出てよかった。育成から支配下になってここまで順調に来てるし、今後も楽しみや。やっと広島だけボール届いてなかったんかな。明日勝てればいいよ。魔の週末恐るべし。引き分けに終わったけど、投手陣は好投が続いてる。打線にはなんとか頑張ってもらいたいところだね。まあこういう日もあるわい。切りたいねばな。ということで、投手戦となった一戦に対するファンの反応でした。